皆さんこんにちは、モレノです。本日はアンヘル・ゴメスレビューしていきます。もともとねユナイテッドの、かなり注目された期待された選手でしたが、残念ながらねユナイテッドでは活躍できず、フランスに行って、フランスではねそこそこ結果残してるみたいなので、やはり身長168センチっていうのが、なかなかプレミアリーグでは難しかったのかなっていうところは感じますね。とはいえまだ24なので、これからも期待したい選手の一人ではあります。身長168センチ、爆発的の逆足4、スキル4の選手になります。トップ下からボランチまでできます。で、僕のちょっとイメージとしては割ともうアタッカータイプの選手のイメージが結構あったんですけど、今作能力的にはディフェンスが80まで来てるんですね。正直最初能力見た時ペース84、シュート78かと思ったら、ディフェンス70あるんだと思ってそこにびっくりしまして、そこがすごくいい感じですね。能力的にはね本当にね強いです。で、かつ今までのゴメスとはまたちょっと雰囲気も違いますし、なかなかこういう選手っていないので、特に中盤の選手でドリブルができる選手っていうのは貴重な選択肢になってくるかなと思います。ただちょっとねケミストリーが残念ですね。ジョナサン・デイビッドとかいるんですけど、少し難しさは感じる選手です。で、今回フィニッシャーであったり、正直何つけてもいいかなとは思うんですけど、フィニッシャーつけました。なぜかというと僕がフィニッシャー激推しなので、最近世の中の全員にフィニッシャーをつけているモレノです。で、中盤の選手なんでドリブルっていうのは、このゴメスに関してはドリブルもともといいとは思うんですけど、そこをさらに良くするっていうところで、かつ、今回トップ下に最初置きたいなと思っているので、ここのブルーノと入れ替えるっていうのも見てみたいんですが、まずトップ下としてやっていく分、シュート能力っていうのが大事になってくるのかなと思います。で、プレースタイルも結構いいですね。鋭いパスにテクニカル、フレア、トリベラ持っているので、ちょっと高精度とかも打っていきたいですね。で、トップ下としてはハーフインガープラスとプレイメーカープラスを持っています。で、センターミッチ、ボックスボックス持っているので、ボランチでワンアンカーやるみたいなイメージはないと思うんですけど、センターミッドのボックスボックスはここのブルーの位置で置いてみて、かなり魅力的なオプションになってくるかなと思います。今日も 5-2-1-2 でやっていきます。で、今日アップデートが入っているらしいので、まだそのアップデートの試合はやっていないので、ちょっと今日ゲームプレイ見つつ、そのアップデートの感想も伝えていければなと思います。ゴメスボランチで使う場合ここで使っていきます。で、もしかしたら使用感次第ではケミストリー変えて、もう少しディフェンシブなケミストリーっていうのも見ていけたらなと思っています。ではゴメスレビューしていきます。まずドリブルから。ドリブルに関しては正直期待値は超えなかったですね。168センチでこの選手のボディタイプ的にかなりドリブルしやすい選手なのかなとも思いきや、でかつフィニッシャーもつけているので、そこの期待、期待値が高すぎたっていうのも一つあるとは思うんですけど、期待を超えることは正直なかったです。ただかといってドリブルが悪い選手かっていうと全く悪くはないので、本当にドリブルは素晴らしい僕も思っています。ただその期待感っていうところはちょっと物足りなかったかな。で、こういう風にドリブルっていうのはできますし、最初の方トップ下として使っていて、トップ下として一つ足りないなと思ったのは爆発力ですね。やっぱりこのカードってプレイスタイルプラスがない分、動き方的には悪くは全然なかったんですけど、多分トップ下のタイプの選手って僕2種類に分かれると思っていて、一つはシュートタイプの選手、シャドーストライカーいわば。で、誰が強いかっていうとネイマールがこれ完璧な仕事をすると思うんですけど、ネイマールで、もう一つのタイプがパサータイプで、例を挙げるとブルーノ・フェルナンデスですね。今Jさんとかもブルーノ・フェルナンデス使ってたと思うんですけど、ロブスルー、ちょっとアップできた後どうなるか分かんないですけど、ロブスルーであったり、あとは単純なスルーパスのトレートを持っている、デブライネみたいな選手がやっぱり強いなと僕は思うので、そのどっちかって言われたらパスタイプの選手ではあるんですが、そこの何でしょう、ズバ抜けた感じっていうのはなかった分、ちょっともったいないかなと思いました。で、ただ彼どこが良かったのかって思うと守備能力ですね。守備能力が
まあそれこそ本当ブルーノと比較になって申し訳ないですけど、ブルーノ・フェルナンデスと比べると全然違うんですよ。安定感、スタンディングタックルの安定感が全く違うので、まあ、トップ下で使うってよりはもう一列落としてもいいのかなと思って途中からまあ落とし始めたんですが、そうなった時の、まあ、守備の存在感って非常にありますし、まあ、今女子選手が増えたおかげで168センチって全然ちっちゃいなって感じないので、守備もできて、まあ、しっかりフィジカルも別にそんな弱いなって感じることもなかったですし、なかなか CDM っていう感じではなかったんですけど、センターミッドとしてボックスボックスプラスも持ってますんで、かなりいい動きをしてくれるなと思いました。僕はかなり好きなカードで、かつ今のゲームプレイってボランチドリブルできる選手が欲しいので、そこに本当に当てはまる選手だなと思いました。では最後ゴメスまとめていきます。作成コスト2万3000コインになります。まあ、正直ね、あんまり期待しなく買ったり、まあ皆さん自身もそんなにこのカード今日出たっけぐらいの感覚で多分レビュー見ていたと思うんですけど、今作本当にベスト SBC って言えるぐらい素晴らしいカードですね。コスパ的になんか値段に対してこの選手の価値を上げるともう本当に素晴らしいですね。最強クラスだと思います。で、まああくまでも2万3000コインの選手だなって思うところはあります。全体的に使っていて、トップ下として使っていても、やっぱシュートかパス本当にズバ抜けたものがなかったり、まあ例えばこれがスルーパスプラス持っていたら、このカードは本当にもう大絶賛してると思う。ただそれもまあ残念ながら持ってない。ただとはいえ、まあインサイシブの白は持っているので結構いいスルーパスも出してくれますし、全然やれます。コスパはすごいいいと思います。でボランチに置いた時も、今、まあ、ボランチでどういう選手が強いかっていうと、やっぱりドリブルできる選手、まあ、ボンマティとかブルーノ・フェルナンデスであったり、そういう選手が強い中、やっぱりこのゴメスっていうのもディフェンスできて、まあ、かつドリブルもできる数少ない選手なので、ユニークさも含めて僕はすごい使いやすいなと思いました。でまあここのね、本当にプレイスタイルプラスが何か一つついていれば本当に絶賛する感じでしたね。まあそれこそ何でしょう、予測プラスとかついても面白いと思うんですよ。なかなかこういう選手に多分つかないとは思うんですけど、何かしらね、使えるプレイスタイルプラスが来てたらもう本当このカードは破格だと思う。でもまあ85で今後、まあ今作ここ最新作で面白いなと思えるのがやっぱりエボリューションの存在ですよね。まあ昨日の伊藤純也もそうですけど、このカードもエボリューションでプレイスタイルプラスつきますってなった時にマジで化けると思う。それこそディフェンス3ぐらい上がってディフェンスプレイスタイル作りますであったり、まあシュート5上がってシュートのプレイスタイルつき、パワーシュートつきますとかであったら本当に化けると思うんで、まあそれ含めて2万2000コイン、しかもこの人の2万2000コインって81のスカッドと82のスカッドっていう、多分これぐらいであれば SBC ストレージに多分皆さん溜まってると思うんですよ。ほぼ無料で作れると思うんですよ、このカードで。まあ素材いないよっていう方はちょっとアップグレードすればこのぐらいすぐ溜まりますし、まあこのカードはね、嫌いな人がいないと思います。なんかトゥラムはベスト SBC、 今のところ僕はトゥラムだと思うんですけど、トゥラムって結構大柄なんで、僕が好きなカードかっていうとそうでもなかったんで、逆にこのゴメスは本当ドリブルができるんで、僕は今ドリブルができる選手しか中盤置きたくないんで、そこに当てはまっているんで、多分普通に使うと思いますね。もうちょい特徴欲しいなっていうところはありましたけど、かなり強いんで、もう正直価格に対しての選手の価値って考えるともう100点、150点、200点上げられる選手だと思います。で今回まあフィニッシャー使っていきましたけど、正直フィニッシャーは適正ではなかったかなと思います。できればトップ下で使うにしても、どっちかというとドリブル上げてもいいとは思うんですけど、パスなのか、まあエンジンなのか、まあそれこそボランチで使うならガーディアンつけて、ガーディアンつけるとアジバラボールコントロールドリブルが全殺90超えで、もう本当に今作最強クラス のドリブラーになって始める能力なんで、まあかもしくはもう本当に守備させたいんですっていうことであればアンカーであったり、センチネルみたいなディフェンスを上げるプレイスタイル
をつけてもいいと思うんで、ケミストリーつけてもいいと思うんで、まあ正直答えはないとは思うんですけど、個人的にはガーディアンが面白いのかな。まあもしくは、シャドウかハンター、まあシャドウかな、シャドウつけてあのスピードがある状態のゴメスっていうのを使ってみてもよかったかなと思います。ただ本当にあの素晴らしいカードなんで、絶対作った方がいいと思う。この値段本当に安いんですよ。本当に安いんで、多分誰でも使えるんで、サブで置いといてもいいし、で意外と便利だなと思ったのが CDM からトップショーも全部できるんで、なんかボランチの控えいない人はこの選手作っておけば、ベンチに置いておけばめちゃくちゃ便利なんでおすすめですという感じで、ちょっと長くなりましたが、ゴメスもう素晴らしいです。ぜひ作ってください。質問コメントあればいつでもお待ちしてます。今日も見ていただきありがとうございます。ではまた。